皆さん、はじめまして、タルタールと申します。今回から、マインクラフトの実況プレイをしていこうと思います。今日やっていくのは、私が最近ハマっている、ハイピクセルサーバーにあるスカイボーズというゲームです。スカイボーズとは、その名の通り、空中に浮かぶ島で、生き残りをかけて戦うゲームです。まあ、説明するよりも、実際に見てもらった方が早いですよね。では、ゲーム開始まで。カット。それではやっていきましょう。ゲームモードは、ノーマルモードのソロです。まず、すぐ下にあるチェストの中から、武器や防具を揃えていきます。お、金リンゴが入っていましたね。これはラッキー。今回使っているキットは、ファーマーといって、開始時から相手を落とす用の卵と、金リンゴを持っています。個人的に、一番好きなキットです。さて、左隣が真ん中に入っていったようなので、右側から攻めていきましょう。おや、やったぜ。まずは1キル。この調子でどんどん行きましょう。とその前に荷物整理しないと。お、金床とエンチャボンがあるので防具にエンチャしていきましょう。ダイヤ頭と鉄チェストって、どっちにダメージ軽減つけた方がいいんでしょうかね。まあ、鉄チェストでいっか。よし、どんどん行きましょう。さらに右へ攻めていきましょう。残りのプレイヤーは私を含めて、あと7。いや5人になりましたね。ジャンプミスった。今みたいにジャンプミスって落ちることがよくあるんですよね。それはさておき、屋根上に1人、下側に1人いるみたいですね。これは漁夫のりいけるかな。いざ、突撃。オラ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 。あ、危ねえ。急いで金リンゴ食べないと。まあ攻めてきますよね。知ってた。でも勝てちゃうんですね。金リンゴの力ってほんとすげえ。さて残りのプレイヤーは、あと1人じゃん。これはワンチャン勝てるか。なんだろうこのツルハシ。めっちゃエンチャついてるじゃん。最初からもらえるキットでもあるのかな。あ、石エンチャ剣捨てちゃった。急いで拾い直さないと。これでよしっと、戦闘再開じゃラストは真ん中に行ってた人か。真ん中にもいくつかチェストがあるんだけど、開幕にあるチェストよりも強い装備が入ってるんだよな。とりあえず、繋ぐふりだけでもしてみるか。まだいけるか。チラチラ、弓撃ってきやがった。よくもやってくれたな。この卵で返り討ちにしてくれるわ。エンダーパールミスって落ちちゃったみたいですね。ドンマイ敵さん。何はともあれ、動画初投稿1試合目でなんとか勝つことができました。では、次の試合に行ってみましょう。続けて2試合目やっていきます。今回のゲームモードは、ノーマルモードのチーム戦です。知らない人とですが、頑張って息を合わせていきましょう。金リンゴだ。しかし取られてしまいました。さて、私は島と島をつなぐブロックもないので、味方についていくしかないですね。真ん中につなぐようですね。ついていきましょう。さあ味方よ。真ん中に攻めるのだ。レッツラゴー。真ん中には、まだ誰も来ていないようですね。チェストにいい装備が入ってるといいな。どれも微妙。エンダーパール、それに弓もありますね。卵と思ってエンチャ瓶投げちゃった。待てー。よし1キル。敵はまだまだたくさんいますね。チェスト装備したいけど目の前に敵が。よし今だ。てか、味方がやられてしまった。味方よ、敵は取ったぞ。さらに連キル。できませんでした。別のところからも敵が来ていますね。ここは弓で。落ちたか。やったぜ。別のとこからも2人のチームが、弓で倒せるか。ここは、一旦下がったふりをしてっと。よし、1人は落ちただろ。あと1人も。下すぎて当てにくい。これでどうだよし、これで5キル目。順調。
敵はこれであと5人ですね。チェストの中身は、もうなさそうかな。あそこに2人チームが。エンダーパールで行って倒せるかな。外側にも1人いるみたいだし。まあ、なんとかなるでしょう。行くぞやー。まず1人。さらにもう1人。チェスト開けてたみたいですね。そして、外側にも敵がいるんだっけか。あ、上がれん。よいしょっと。よし行くぞー。敵はどこに行ったんだろう。お、いたいた。装備的にも、こちらが勝ってそうだし、攻めちゃいましょう。今です。やったぜ。てか、お隣の上にもいたのね。倒そうとしてた敵に夢中になってましたね。いかんいかん。どんどん繋げて、攻めていきましょう。ここは外側に向かって繋げてあるみたいですね。危ねえ、雪玉投げられてた。甘いな。敵はあと一人になりました。ここまで来たら勝つしかないんだよな。で、敵さんはどこなんですかね。全然見つからん。いつもネームタグを探しているんだけど、今回は見えないですね。スニーク状態なのかな。とりあえず、チェストの中身がそろそろ復活しそうなので真ん中に向かいますかね。この時、真ん中の木の上に敵が見えていますが、当時のウプ主には見えていませんでした。どこから撃ってきたんだ。上から撃たれてる。あそこか。よし、待ってろよ。今倒しに行ってやるからな。当たらん。とりあえず真ん中には戻ってきました。ちょうどチェストの中身が復活する時間ですね。頭とチェスト以外は革装備だったのね。いかん。ネームタグが見にくくて、どこにいるのかわからないですね。降りてくる気配はなさそうですね。もうこちらから攻めに行くしかないか。しかし、こちらの装備が少し心もとない。ダイヤの頭が手に入りましたね。これだけの装備なら攻めても問題なさそうかな。ど真ん中の幹のとこを階段掘りしていくか。このダイヤ斧を使って斧で掘るとめっちゃ速い。近くでなんか掘る音が聞こえるな。入れ違いになっちゃってたのね。よし、一気に攻め込むぞ。チェストを開けてる。これはチャンス。ラブい。しかし負けてられん。おやららららー。GG。結果は10キル0アシストでした。チーム戦でこんなにキルできたのは珍しいです。皆さん、いかがだったでしょうか。下手なプレイ、そして、雑な動画編集かと思われますが、最後までご視聴いただき、ありがとうございました。よろしければ、高評価、コメント、そして、チャンネル登録をお待ちしています。まだ、編集が慣れていないので、投稿は不定期になってしまいますが、今回遊んだ、ハイピクセルサーバーや他のサーバーのゲームを投稿しようかな、なんて思っています。それでは皆さん、また次回お会いしましょう。バイバイ。